今回は折りたたみ焚き火台を紹介させていただきます。素材はステンレス製で、ソロまたは3人くらいで使用できる焚き火台です。展開時は大きくなりますが、折りたたむとコンパクトです。面白そうなので買ってみました。使うとやはり面白いです。組み立ても簡単なのでぜひ見てください。冬キャンプは寒いので、テントの中に吹きこもり系アウトドア。フレームの向きが上下反対です。ソロでは大きい焚き火や3人で囲んで五徳で各自調理などのそれぞれ担当を決めて共同調理にも向いています。焚き火は見ているだけで癒される。
本来はなるべく落ち葉をどかして、周囲に水をかけて、焚き火シートを敷いた上に設置しましょう。ご視聴ありがとうございました。キャンプギアチャンネルでした。